8分でわかる三木城の戦い。6、兵力差が少ないということで、別所軍は10月22日に攻撃を仕掛けました。長春の叔父と弟を含めた2500が三木城から飛び出し、橋場本陣へ向かいます。秀吉は別所軍が本陣に向かっていることを察知しましたが、全く動きません。本陣まで残り1キロに差し掛かった時、秀吉は攻撃を開始します。自分の隊と秀長の隊で攻撃し、敵を蹴散らしました。長春弟は討ち取られ、別所軍は三木城へ撤退しました。戦いに敗れた別所軍が取れる戦い方は、籠城しかありませんでした。